死神の大釜の作り方両刃バージョン始まるよ。こんにちは、コスプレイヤーの逆側だよ。今回はこちらの大釜を作っていました。前回もこういった大釜作りましたが、今回はこのように左右に刃がついているようなタイプのものを作ってみました。というわけで早速みんなで作りましょう。 COS ボードという材料から一通りのパーツを切り出します。 COS ボードとはコスプレ造形向けのボード素材です。軽くて柔らかいですが簡単には破れません。曲げても折れません。アニメショップ、東急ハンズ、大型手芸店、一部のホームセンター、Amazon や楽天で買えます。型紙を使って切り抜きます。型紙のリンクは動画の説明欄にあります。一通り切り抜きが終わりました。COS ボードはダイソーの EVA スポンジシートやコスプレボードといった他のボードでも代用できます。各種ボードの販売店などを動画の説明欄にまとめてあります。まずは大きい方の刃を組み立てます。2枚の COS ボードを瞬間接着剤で接着します。園芸用の棒を芯として使います。畑などで使われている棒です。ホームセンターや100均で買えます。ニッパーで程よい長さに切ります。中身は鉄の棒が入っててとても丈夫です。切った園芸用の棒をグルーガンで接着します。グルーガンとは樹脂のスティックを熱へ溶かして打ち出す道具です。ホームセンターや100均で買えます。後々ずれてこないようにしっかりとグルーガンで埋めておきます。棒が接着できたので上に蓋をするような感じでもう1枚 COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着します。3枚のパーツを接着したので横から見ると3層構造になっていて見栄えが悪いので薄い COS ボードを峰に貼り付けて処理します。見た目にこだわらないという方はこの作業はなくても構いません。刃先が四角形になったままなので斜めにカッターナイフで切っておきます。刃先のパーツを加工します。貼り付けた時に断面が斜めになるように端を斜めに切っていきます。こういった切り抜きの際はオルファーの特選黒刃というものを使うと切れ味がいいのでとてもやりやすくなります。ホームセンターで売っています。というわけで端まで斜めに切り終わりました。瞬間接着剤で先ほど斜めに切ったパーツを接着します。このような接着しがたい箇所の接着の場合は瞬間接着剤と合わせてアルテコスプレーという瞬間接着剤硬化スプレーを使っております。これを使うと硬化が非常に早くなりとても作業がやりやすくなります。ホームセンターの接着剤売り場で売られています。刃先を瞬間接着剤で貼り合わせて閉じていきます。これもとても貼り付けがたいのでアルテコスプレーを使うと楽です。アルテコスプレーは本当に便利なのでぜひ皆さんホームセンターで買ってみてください。別に僕はアルテコ社の回し物ではありませんが本当におすすめです。グルーガンで模様を描いていきます。グルーガンでうねうねと思いついたままに描いていってるだけです。この辺はお好みの感覚で好きなようにやってみてください。これでこの刃の組み立て完了です。逆用が他にもいろんな動画があります。この動画の後にぜひいろいろ見てってくださいね。小さい方の刃を組み立てます。基本的な組み立て方は大きな方の刃と同じです。まずは3枚あるパーツを瞬間接着剤で接着します。瞬間接着剤を多用しますが100均のやつで OK だよ。峰に薄い COS ボードを貼り付けていきます。先端を斜めにカットします。刃先のパーツをカッターで斜めに切っていきます。これもオルファーの黒刃を使ってます。オルファーの回し物でもありませんよ。斜めに切った刃先を本体へと接着していきます。アルテコスプレーが大活躍。刃先を閉じていきます。グルーガンで無造作に模様を描いていきます。小さい方の刃の組み立て完了です。水道のパイプを切ります。動画ではパイプカッターという専用の道具を使っていますが、ノコギリなどでも切れます。パイプもカッターもホームセンターで買えます。
このように3本のパーツに切り分けました。薄い COS ボードをボンド G17 でパイプに貼り付けます。瞬間接着剤でも接着できるのですが、面積が広いのでコスト的なことを考えてボンド G17 を使ってます。ボンド G17 は100均やホームセンターで買うことができる接着剤です。グルーガンでまたも無造作に模様を描いていきます。これで組み立て作業は完了です。次は塗装です。みんな用意はいいかな？窯の塗装、レディー、ゴー！逆用語。動画の補足情報や型紙データ、作業時の注意点などをサイトでまとめてます。これから作る人は必ずサイトを見てくださいね。サイトのリンクは動画の説明欄にあるよ。造形ベースを塗ります。造形ベースとはコスプレ造形向けの塗装下地です。これを塗ると塗料ののりが非常に良くなります。COS ボードとセットでよく販売されております。ジェッソなどのアクリル絵の具の下地や水で少し薄めた木工用ボンドで代用することもできます。造形ベースが乾いたら、まずはベースカラーとしてラッカースプレーで真っ黒に塗ります。ラッカースプレーはホームセンターで買いました。ここからは瓶入りの塗料、ミスターカラーというプラモデル用の塗料ですね。そして筆、そして布やティッシュを使います。まず筆に塗料をつけて、その塗料を布やティッシュである程度こそぎ取ってしまいます。かすれたような状態になると思うのですが、その状態で筆を普通に塗るというよりは、こすりつけるような感じで少しずつのせていきます。そうすると少しずつ色がほんのりとのっていきます。この塗り方をドライブラシと呼びます。この塗り方で塗るとベースとなっている色が程よく残って深みのある色合いになります。簡単にできますので、ぜひ皆さんもやってみてね。使っている塗料のミスターカラーはプラモデル用の塗料です。おもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。塗料の種類に特に制限はありません。筆塗りの際にぜひ試してみてください。アクリル絵の具など使う場合でも OK です。逆ヨガ。Twitter やサブチャンネルも見てね。一番短いパイプをノコギリを使って2つにカットします。長く切った方のパイプと大きい刃を瞬間接着剤で接着します。同じ流れで短く切った方も接着します。大きい刃から飛び出た棒部分に瞬間接着剤を塗って小さい方の刃を差し込んで接着します。隙間ができてしまっているのでグルーガンを使って隙間を埋めていきます。ジョイント用の棒を作ります。園芸用の棒をカットします。そして厚みを出すために瞬間接着剤で COS ボードを接着します。完成した棒でジョイントをします。これにてついに完成です。大きい方の刃の長さは65センチ。小さい方は50センチ。柄の長さは165センチ。重量は 900g です。パイプや鉄の棒が使われているので丈夫です。このように振っても大丈夫です。制作時間は8時間。材料費の目安は2000円となっております。動画の内容に関して質問があればコメントでお気軽に書き込んでくださいね。というわけで今回は両刃の大釜の作り方でした。ぜひね、いろんな釜の武器製作に応用してみてくださいね。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。